難しいな。お、間に合ったね。ここはイエローの方がいいか。お前反則だろ。まあでもこれでいなくなったから、じゃあちょっと待ってよ。ほんとギリギリだねこれ。終わったなぁ。ぶちかましがあと1回に使えるから一旦回復しとく。いやちょっと待って、スキルが使えないのがマジで辛い。まだか。ルビエルはやばいか、回復だね。ああ、危な。闇の刃は使えるようになったか。ダメだな、全然ダメだな。あ、違う、なんで防御しちゃった。まあいいや。ダメだな、なんかなかなか倒れない。ただ今までの中ではいいところ行ってる。ちょっと待って、フライミーは、ちょっと待って、違う。フライミー出して、てかフライミーの存在を完全に忘れてたね。結局意味ねえじゃん、もう。何なんだよ、もう。ほんとこれ辛いんだけど、どうしよう。どんだけ体力あんの？ちょっと待ってよ、これ。スキルも使えないしな。待機か。罠がざわついた。何か大きなものが来る。何？大魔術と防御。時に敵は強力無比な大魔法を放っていた。通常よりも長い詠唱時間を開始したと際は注意が必要です。また、防御を行うと敵からのダメージは全て3分の1以上を抑えることが可能です。回復が間に合わない時と積極的に活用していきましょう。ちょっと待って、まだなの？ただし防御した状態で攻撃を受け続けると防御状態破壊され一時的に無防備になります。使いどころを見極めましょう。ちょっと待ってよ。防御しても絶対やられるな、これは。きっと。親切だね、本当に。設計が。スラッシュ使う。マジでこれもうダメじゃねえ、どう考えても。失敗したか。あー、ダメだったね。はい、じゃあもうしょうがないですね。育成パート入ります。さあ、思ったんだけど、フライミーとミストアイが相
一撃で葬り去られたので、こいつら強くした方がいいな。なので隊列で、とりあえずまさかと思うけど、こいつらの経験値は増えないと信じたいので、あの状態か。ミストアイが今いない状態か。なんだろうね。闇の刃はそんなに効いたかって言うと、あんまそうでもないような感じもするんですけどね。あ、そっか、セーブできないのか。ちょっと待って。ラクリムが2個か。じゃあちょっとしばらく、あ、そっか、シンボルエンカウントだからすっかり忘れたわ。5体いるよ。こいつ5秒の方がいいな。ちょっと待って。お前らさ、結構いい。好きだな、英雄。間に合うか。やべ。ある。おお。なんかある意味もったいない気もするけど、やらないよりはマシだな。ちょっと体力は、あ、そうないか。じゃあ普通に叩くか。普通に倒れたよ。無駄なことした。フラインなかなか、なかなかどうしようもないな、これだと。どちらかっていうと、あそこで育成しといた方が良かったかもしれない。まあ、経験値は相当増えるから、いいっちゃいいんだけど。あ。ああ、マジで。あ。え?だけ逃げなかった。いや、これ先が思いやられるわ、マジで。ちょっと待って、一旦出ようかな。まさかあの2体ともやられるとは思わなかった。で、こうすればすぐ帰れると。あ、何しようとしたんだっけ。ごめんなさい、ちょっと外がうるさくてノイズが入っちゃったんで。で、なんだっけ。スカイまで、正直言うとフラインやるよりもこっちの方がまだいいかもしれない。高拡張とか。いや、でもいいや、とりあえず育成しときますか。ちなみにカオスの領域で育成ってできる?あ、できるのか、一応。久々に行きますね、ここも。ちょっとここら辺で修行しておきますか。とりあえずレビルは技使わなければレベル、技じゃねえや。技を強化しなければレベルは上がらないので、それを利用しつつって感じですかね。
なんか軟弱だな、攻撃が。はい、お肉がいい。え？なんなんだ。まさかフラインにまたやられると思わなかったな。この先あったっけ？多分、あーだ。まあいいや。あ、早っ。